ズウィンズウィンはベルギーのフランデレン地域の北海沿岸にあるラグーンを含む自然保護区である。ズウィンの大部分はベルギー側のクノックイコールヘイストに一部はオランダ側のスライスにまたがる。シーラベンダーをはじめとする多様なシオナス植物が自生している。また多種の野鳥が生息していることからバードウォッチングのポイントとなっている。ズウィンには この地域における主要な鳥類を観察できる小規模な動物公園がある。特にベルギーにおいてシュバシ港の個体群が見られる数少ない場所でもある。ズウィンは中世においている絵であり、港が築かれ貿易が営まれた。1277年、大西洋岸を経由してジェノバ商人が来訪したことでフランデレン地方の諸都市と地中海が直接回路で結ばれた。 それは近郊にある都市ブルフヘの繁栄に大いに寄与したが土砂の堆積によりやがて港は機能を失い衰退していった。1952年ズウィンは自然保護区に指定された。また1986年3月にはラムサール条約登録地となった。ズウィンの芝志港。ありがとうございます。